永井がバッターボックス。レフトへ T 岡田が下がっていく、頭上を越えてボールはフェンスに直接当たっています。ランナー2人が帰ってくる、バッターランナーも3塁に向かった。タイムリースリーベース。さらに2点追加、11点目。この辺りがレフト方向伸びていきました。 T 岡田の頭上を越えてフェンスに直接当たって、ここもクッションボールを少し誤る間にバッターランナーも3塁へ。